のフルーツはイチゴでした。私もイチゴになったよ。かわいいよね。僕も初めてイチゴになってね。ちゃんとピシッとお座りしたぞ。ピシー。久しぶりに食べたイチゴは甘かったよ。3グラム食べました。とっても美味しかったので、また食べたいです。母ちゃん、またイチゴが安い日に買ってきてね。